皆さん、こんにちは。私は高校の時、他の人に興味がありませんでした。部屋の中でゲームしたり、アニメを見たりしていました。そして、学校の他に毎日どこにも行きませんでした。授業の時、漫画を読んだりしていました。大学に入ることを考えませんでした。ゲームしたり、アニメを見たりすることだけ考えました。だから、高校の最後のテストはとても良かったです。そして、大学に入ることができませんでした。両親は、来年大学に入るために数学の塾に行ってくださいと言いました。でも、私は行きませんでした。私はまた部屋でアニメを見ていました。ある日、私は大好きなアニメを見ているときに話していることが全然わかりませんでした。この人は何を話しているんだ？どういう意味？私は知りたかったです。それから私は日本語のクラスのお知らせを見ました。その時私はこれでアニメがわかると思いました。だから私は日本語の勉強を始めました。日本語の勉強は初め楽しくなかったです。高校のクラスと同じでした。でも大好きなアニメのためです。私は頑張って勉強しました。部活にラオス人の学生と日本人の学生の交流会がありました。交流会では料理を作ったりサッカーをしたりしました。私はたくさんの人と活動をしてとても楽しくて嬉しかったです。交流会の後で私の考えが変わりました。部屋で一人でゲームしたりアニメを見るよりいろいろな人と話した方が幸せだと思うようになりました。そこで私は自分の将来のために数学の塾に行きました。私は頑張って勉強しました。そしてやっと大学に入学できました。今私は分かりました。勉強や友達との活動はつまらないことじゃないです。分からないことを知ることができます。新しいことを勉強することができます。私の部屋の人にはいろいろな面白いことがあります。そしてそれは私の勉強に目標や夢を作ってくれます。ありがとうございました。